嘘は嘘であるとか見抜ける人でないと難しいものがあるでしょうね。それのニュースを聞いた時に不快感を覚えた自分に驚いた。なんすか謝罪って。嘘つくのやめてもらっていいですか。それ明らかにあってあなたの感想ですよ。なんかそういうデータあるんですか。ああそれはでもそういうふうにしか理解ができない知能の問題。あ、ごめんなさい。機械工学専攻の大学生です。イラストレーターを目指していますが、専攻を活かせないのでもったいないでしょうか。別に全然いいんじゃないですか。なんか僕その心理学専攻ですけど、専攻を活かして何か得したことあんまないと思いますよ。はい。繊維産業今後どうなるか語って。まあ、割とそのきちんと機能のある繊維を作ってる会社は、その、海外のなんか会社と、合弁会社作って、繊維として収めて、で、その会社がなんか、ブランド品の服作ったりみたいな、ゴアテックスとかそんな感じの、があったりするので、なので、ちゃんと、その価値のある繊維を作ってるところは全然いけると思うんですけど、ただ、どこでも作れるようなものを作ってると、なかなか厳しいんじゃないかなと思います。なんだっけ、鉄よりも硬い繊維を、トーレかなんかとアメリカの会社が合弁で作ってて、最近なんか山屋さん、山に登る人とかが、よく使うザックとかで、なんか半透明なめちゃめちゃ薄いやつが結構売られ始めたんですけど、あれもその、要は、繊維会社としての技術を使って、で、それをまあ、売るのは下手なので、そこを合弁会社を作って、世界中でその、ザックだったりとか、服だったりとかに使われてるっていうのもあったりしますね。看護師をしていてコロナも対応しています。正直辛いですが、看護師辞めるのも違うと思います。どうしたらいいですか？休む。別に辞めるのきついと思うので、体調崩しがちっていうことで、辞めれなくてもいいと思うんですよ。で、その体調崩しがちな人を今クビにできるほど病院って余裕ないと思うので、その、何らかのペナルティはあるとは思いますけども、なんか残業できないっすとか、っていう感じで続けていただけるといいんじゃないかなと思います。なんかまあ、せっかくその、人を救おうと思って看護師になったんだと思うんですけど、その、まあコロナ禍みたいなこういう状況で、そのなんかせっかくの資格を使えなかったみたいになると、後で後悔する可能性もあるので、なので、まあ自分の体調を気にしつつ、やれる範囲でやった方がいいんじゃないでしょうか。養老して早稲田目指してるんですが、もしよかったら就活で成功のために大学生活でやっておくべきことはありますか？航空業界志望です。まず、早稲田以外も受けて受かったところに入ってください。受かった大学に入った上で、もう一度早稲田を目指してください。まずどの大学に入れるレベルなのかっていうのを客観的に自分で把握してください。2浪ぐらいまでだったらいいですけど、4浪まで行くと多分、早稲田に受かる学力がない可能性があるんですよ。なので、とりあえず専修大学かなんか受けてみて、それで受かんないのであれば、もうちょっと早稲田だいぶ遠いなっていうので、で、専修大学に受かるんだったら専修大学受かった上で、もう一回仮面浪人とかするといいんじゃないでしょうか。トイレの後手洗いますか？はい。SES のエンジニアやっていましたが、体調崩し、適応障害の診断書をもらいました。人と関わらない仕事でトラックドライバーになると思うのですが、もう20年くらいトラックドライバーで見ていけますかね。まあでも今はその、佐川急便みたいなところに入ると、まあトラックの運転はするんですけど、結局ピンポンアマゾンですっていうのとか、なんか電話してお客さんいますみたいなのやらなきゃいけないので、まあそこら辺の人間関係が耐えられるんだったら全然いいんじゃないでしょうか。PHP とか SQL5 年くらい経験あります。それで何か作ろうと思うんですけど、ひろゆきさん何があったら嬉しいですか？嬉しいかどうか。いやでも多分その PHP と SQL がある人が何かあっても僕が本当に作りたいと思ったら自分で作れてしまうので、多分このピックスフードさえ頼むことはないんじゃないかなと思います。意識的にゾーンの状態に入ることってできるものですか？息止めてみてください。劇場版バイオレットエヴァーガーデン見ましたか？もし見たなら感想を教えてください。見てないです。まあ、フランスやってんのかな？まあ、よくわかんないですけど、一応その、ネットフリックスで見れるやつは全部見ましたけど、で、まあ、映画お金払って見るかっていうと結構微妙ですね。はい。就活生です。公共分野の SIR に内定いただきました。主に観光庁システムが事業領域です。これから伸びますか？伸びるか伸びないかでいくと微妙だと思いますけど、ただ、潰れることはないと思いますよ。
先ほどのお嫁さんの発言失礼しました。ゆりゆきさんの配偶者の好きなところと嫌いなところを教えてください。これなんか切り取られると後で面倒なことになるので、はい、あとその僕に関することは、まあ、聞かれたら基本的には答えるようにしてるんですけど、その僕以外の人のことって結局そのプライバシーだったりとかに関わるので、基本的にはその僕以外の人のことはあまり答えないようにしてたりします。例えばじゃあなんか共演者の誰々さんはどんななんですかみたいなのって、その人が答えるべきことで僕が答えるべきことじゃないじゃないですか。例えばじゃあその志らくさんはなんか楽屋にいるときにはなんかどんなネタを話すのかとか、なんかトイレで手は志らくさんを洗うのかとかって別に僕がバラすことじゃないじゃないですか。まあ、手洗ってると思いますけど。なので僕以外の人のことは基本的には答えないようにしてますよと。2と駒線レベルって就職とか大変なのでしょうか。そのレベルの大学に通いながら声優の養成所にも通いチャンスがあればいいなと思ってるんですが、どうなのでしょうか。まあ声優の養成所にいくら通ってもチャンスはほぼないです。声優になりたい人は世の中にめちゃくちゃいっぱいいるんですけど、声優の仕事は限られてるので相当きついです。で、就職するのがいけるかどうかは、ニットン小馬線レベルかどうかというより、多分本人が面接がいけるかどうかと、就職にあたってのスキルを持ってるかどうかだと思います。要はイケメンとかであれば、結構面接受かるんですよ。なんか美男美女であれば。なんとなく受かるんですよ。スキルがなくても。でもじゃあスキルがありません。イケメンでもありません。とかだと、学歴があると受かったりするんですよ。なので、何か他の人から秀でてるものがあれば、就職の面接受かりやすいんですけど、その顔だったり、じゃあ、親が金持ちとか、それでも受かる人いるんですよね。電通とか確か、なんか、6割ぐらいはコネで決まるみたいな。っていう感じで、何らかしらの秀でたものがあればいいと思うんですけど。無人島の一つしか道具を持っていけないとしたら、ひろゆきさんは何を持っていきますか？鏡って前答えた気がするな。今年のツケは次世代が払うことになると思いますが、老人は美味しい思いして死ぬんですかね？はい、そうです。鏡の理由は別に自分の顔を見るためじゃないですよ。無人島って基本的にはで、遭難する設定だと思うんですけど、人がほとんどいない状態で、助けが来た時に、どう助けを求めるかっていうので、飛行機とか船とかが、遠くから見て、そこに人がいるなって分かる状態を作るのすごく難しいんですよ。で、火を起こしたとして、そんなに、いつも飛行機来るわけじゃないのと、たまたま飛行機が来た時に、よし、火を起こせとも、起こそうと思って、飛行機が気づくぐらいの大きい火を作るのって、結構時間かかるんですよ。要はちょっと焚き火ぐらいの煙だったら、上空からじゃ見えないんですよ。なので、ものすごいでかい炎を作んなきゃいけないんだけど、そんな時間ないんですよ。で、一番遠くの距離に存在を伝えやすいのって、光なんですけど、LED の懐中電灯とかあれば、まあ LED の懐中電灯でもいいんですけど、まあ電池切れると終わると。なので、鏡で光を反射させて、船とか飛行機に存在を気づかせるっていうのが、生存確率としては一番高いんじゃないかなと思います。はい。太陽光を使った方が良くないですか？太陽光を反射させないと思い通りの方向に光を向けられないでしょ。落ちはどこ？落ちはないんですけど、要は、助かりたいのであれば、鏡が必要と。雨だったら無理です。曇りとかも無理です。はい、夜も無理です。夜だったら、基本無理ですと。で、まあ、次に鏡以外に持っていくとしたら、多分歯ブラシ持ってきますね。虫歯って結構そんなにひどいこ、なんか病気だと思わない人が多いんですけど、人間って飯食えなくなると、まあ、動物って飯食えなくなると死ぬんですよ。大体の動物って。で、飯食えなくなるのって、歯がなくなると、ほぼほぼ飯食えなくなるんですよ。野生の飯ね。要は、なんか、みんなが調理してくれた料理が出てきて食べるんだったら、歯がなくても食えるんだけど、実際問題じゃあ魚とか、じゃあ木の実とか、基本生き物食うときって硬いんですよ。なので、ちゃんとした歯がないと食べ物食えなくなるんですよ。なので、歯のメンテナンスって実は結構重要なんですよ。でもまあ、文明社会だと歯医者なんてそこら中にあるから、別に虫歯ぐらいになってもいいやってなるんですけど、虫歯なったことある人いると思うんですけど、痛い状態ずっと続くじゃないですか。
で、歯医者がないと、それが1年とか2年とか5年とか10年とか続くんですよ。多分10年間虫歯だと、メンタル持たないと思うんですよね。まあ、代わりのものあればいいですよ。木の枝とかを、歯ブラシ状にして、歯をなんか磨くみたいなのができればいいんですけど、要はそこの代替品があるかどうかっていうので、その代替品がないのであれば持ってくって話です。で、別にほら、それはじゃあナイフ持ってた方が便利だよねとか、でもその、ナイフに変わるような石があればナイフいらないよね、みたいな話で、爪は結構、削ればなんとかなるらしいですよ。その石とかガリガリして。It's our fault or your fault? Whose fault? Okay, okay, okay. Choose. Whose fault?